ポプルブフ第11章シバルバからの使いフーナフプーとイシュバラン系も球技が好きだったので父の球技の道具を持ち出して球技をしました。シバルバの主たちはその音を聞いて言いました。またうるさく球技をしている者がいる。一体誰なんだ。そして死者たちに命じました。すぐに行ってシバルバの主様たちがここへ来て球技をしようと言っておられると伝えろ。死者たちはイシュムカネーの家に行き、イシュムカネーに伝えました。シバルバの主様たちが若者たちにシバルバに来いとおっしゃっている。イシュムカネーは仕方なく答えました。わかりました。私の孫たちは必ず参ります。イシュムカネーは前にフン・フナフプーとウク・フナフプーが同じように呼び出されて戻ってこなかったことを思い出したのでした。それにしても誰を使いにやったものだろう。ちょうどその時、イシュムカネーの膝の上に一匹のシラミが乗っかりました。そこでイシュムカネーはシラミに言いました。孫たちに伝えておくれ。シバルバの主たちの使いが来てシバルバへ来いと言っていると。シラミは早速よたよたと走り出しました。しかしうまく走れません。するとタマスルという若いガマに出会いました。タマスルがシラミに尋ねました。どこへ行くのかね。伝言を持って若者たちのところへ行くんだよ。それなら私がお前を飲み込んで走ってやろう。その方が早く着くよ。そう言ってタマスルはシラミを飲み込み、よたよたと走り出しました。タマスルがしばらく行くと、サキカスという名前の大蛇に出会いました。タマスルくん、どこへ行くんだね。お腹の中に伝言を入れて若者たちへ運んでやっているんだよ。タマスルが答えると、サキカスは言いました。それなら俺の方が早く着けるよ。サキカスはそう言ってタマスルを飲み込み走り出しました。サキカスがしばらく行くと、今度はワックと呼ばれる白いワシと出会いました。そして同じようにワシはサキカスを飲み込んで運びました。ワックは球技場の建物の軒に止まり、ワッククオ、ワッククオと鳴きました。これはワックがここにいるぞという意味です。それを見たフナフプーとイシュバラン系が不吉筒でワックを撃ちました。不吉筒の弾が目に当たり落ちたワックを二人が捕まえました。お前は何をしているんだ。
ワックは答えました。私はお腹の中にあなたたちへの伝言を持っているのです。その前に土玉が当たった目を直してください。そこで二人は球技の玉のゴムを少し取ってワックの目に塗ってやりました。すっかり目が治ったワックは大蛇の先かすを吐き出しました。先かすはガマの玉するを、玉するはシラミを吐き出しました。フナフプーとイシュバランケイはシラミに言いました。さあ、伝言を話せ。シラミは二人に言いました。おばあさんがシバルワの使者が来て、お二人にシバルワに球技をしに来るようにと命じられたと伝えるようにと言いました。二人はすぐに家に帰るとイシュムカネーに言いました。おばあさん、お別れを申し上げるためだけに戻りました。私たちはシバルワに行かねばなりません。おばあさん、お母さん、ここに私たちの運命の印を置いていきます。もし枯れてしまったら、私たちは死んだのです。でも、もし芽が出たら、私たちは生きているのです。そう言って、二人は家の中に2本のトウモロコシの苗を植え、シバルワへ向かって出かけて行きました。